リアです。ももかです。ひらりです。みかです。今日の企画はみんなの私服紹介です。イエーイ。せーの、どうぞ。菅谷リアです。スカートは B5 で買いました。上の服はピンクラテさんで、あとハーネスはラスボアで買いました。靴と靴下はピンクラテさんで、イヤリングはどこで買ったか忘れちゃいました。私は赤が好きなので上下赤なんですけど、ハーネスをつけることによってスタイルアップします。イヤリングと靴下を同じ色にしました。あと今流行ってるツナヘアにして可愛くまとめました。はい、以上です。栗田桃香です。今日のコーディネートは、上から星の髪飾りは友達にお誕生日プレゼントでもらったもので、ブランドはちょっとわからないんですけど、ゴールドで可愛かったのでつけました。イヤリングもブランドはわからないんですけど、いろんな服に合うのでいろんな服でつけてます。トップスはスパイラルガールのトップスで、なんか最近シャツの肩を下ろして中に何か着るっていうのが流行ってるんですけど、この服は1枚でそういう重ね着風になるトップスです。バッグはミガホのバッグで、このシルバーのラメが入ってる感じがすごく可愛かったので買いました。このスカートはアベイルで、このラインの入ったスカートはいろんなコーディネートに使えてカジュアルになるのですごいヘビロテしてます。靴は原宿のお店で買いました。靴下はすごい適当です。ピンクラテのキラキラのラメの厚底サンダルが欲しかったんですけど、私足が大きくて在庫がなかったので諦めていつも履いてる靴にしました。以上です。ウイギラリです。今日のコーディネートのポイントはこのルービックキューブのカバンです。これはネットで買いました。韓国のブランドなんですけど、いろんなカラフルな色が入っていてとても派手でおしゃれなので持っています。次は上着なんですけど、普通に着るとこういう風になっていて、そうするとこの肩開きが見えなくなるので、ちょっと下ろして肩開きが見えるようにしています。で、今日の髪型はこういう編み込みをしていて、普通の三つ編みだと帽子を取った時に髪の毛がボサボサになってしまうんですけど、この髪型だとボサボサにならなくて済みます。コーディネートの差し色としてこのルービックキューブを入れているんですけど、基本的には白黒なので靴下とかも白黒で合わせたりしています。以上です。バイバイ。花田ひめかです。今日の洋服のポイントはライダースが初めての挑戦で、ベージュと合わせてちょっと大人っぽくしてみました。ライダースはイングで4000円ぐらいで、スカートが GU で1000円です。で、 T シャツは値段は分かんないんですけどピンクラテさんで、差し色にイヤリングと靴を同じ赤にしてみました。赤は濃い色だから1個より2個使った方が浮かなくていいんじゃないかなって思います。メイクにも赤を使ってやってもらいました。バイバイ。今日の動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。